え、俺もね、汗だく。ちょっとこれ、これやばい。何がだよ。ボスケです。よろしくお願いします。今日はね、ゲストの二人が来てくれてまーす。はい、イーズーさんとヤマトくん。よろしくお願いします。いつもね、あのサバゲーでね、あの遊んでもらってるお二人なんですけど、うん、今日はね、あの二人ともアウトドアマンやからね、イーズーさんなんか特にもうもろそんな感じよね。アウトドアマンやから今日はビルスペックアイズの方に遊びに来てもらいました。はい。よろしくお願いします。じゃあちょっと早速朝ごはんをね、今狙って進行中。そうで、イーズーさんおすすめのねお店に向かっております。うん、人気だから早く行かないとなくなるらしいな。なくなるらしいからちょっと急いで行きましょう。はい、はい、到着しましたね。すごいよ、このこうめっちゃ並んでんねん。そう、もう結構ね、早い段階から来たんだけど22番目。なあ、うん、ここ楽しみやねんな。そうだね。でなんかもう昼前ぐらいになると、はい、もう全部売り切れになっちゃうみたいな、まあ、それぐらい人気のお店らしい、まあ、朝一まだ9時ぐらいやけど、はい、ここでエネルギーチャージしてね、で今日一日ね頑張りたいね。はい、そうだね、がっつり行きましょう、まだウェットです。まだウェット、ホッケですよね。これホッケかな。でかいね。うん。身近に来れましたね。ねえ、本当だね。うちらは22番目です。早いです。割り込んで。結構9時に来たのに、もう22組待ってる感じだったから、やっぱ人気だね。うん。ねえ。すごいよ。うまいな。うまいね。新鮮なんやな。これがあのボリューミーでおすすめです。豚かき揚げ丼。あとさ、生魚も食べたいよね。そうね。千葉と言ったらなめろうじゃない？なめろうっすね。なめろうだよね。かき揚げ丼は結構でかいからシェアできるっす。じゃあかき揚げ丼1個頼んで、なんかいろいろ食べたいよね。さっきのイカのやつがおすすめですよね。そうですね。あとなんか本日のおすすめがタコガーリック。タコガーリック、キンメ姿煮、マグロカバー焼き、イクラの親子丼のね、うん、でもこれさ何の魚なんかわからんのよね、ちょっと怖いよね。そうだね。ボラ？ボラ？美味しい？ボラ？え？ボラ？美味しい？美味しい美味しい。ボラはあかん。うまい。ボラ？これはボラです。ボラじゃないじゃん。やば。イカのかき揚げ丼こんなんな。すげえな。これシェアできるやん。うまそう。うまい。うまい。うまいしか言ってへん、さっきから。
喫煙所で得た情報によると、ケーブル乗って上がってもそっからいろいろ見るのにトータル4時間ぐらいかかるって言ってたよ。やばいね。ね、見終わるまでは。やめとく。やめとく。え、なんでやねん。お腹いっぱいやけど。でも、楽しい。あ、楽しい。ケーブルで上がって帰ってくる。いやいやいや、見て回りましょう、そこはちゃんと。ちゃんと見て回ろう。ケーボー、やかましいわ、なんか。意味わからへんし。ありがとうございます。俺大丈夫だ。大丈夫。ラガーマンみたいな顔してるから。顔。体型も。そうだね。そうだね。強い男だからね。強い男感すごいから。うん。もやしでも登れますか。いやもうね。もやしじゃないよ。決して。でなんかこの辺から強そうな要素出てるし。あ、出てる。いける。エロスがそこから漏れ出てるから。戦力ガンダマンでも飲む。ほんまに？本当す。おもろ初めてやった。ビジュアル系バンドマン初めてやった。あー、美味しかったね。うまかった。腹パンパンやわ。パンパンだね。あね。俺と伊豆さんで。10年遅かったねって感じやね。あれを全部食うの。そうね。コウスケさんは？コウスケさんはもう30年遅い。でも楽勝で食ってたよ。楽勝って思ったじゃん。今、サバ読んだよ。可愛くぶったでしょ。可愛くぶった。ってか可愛くない？可愛い。超可愛くない？あ、まあ、可愛いかもね。ブルドッグ的な可愛さ。なんかそうやって一日照れんの？あの、残念なお知らせがあります。何ですか？日が暮れました。ほら、暗くなりました。もう山に登るのは危険と判断して、やめようかって。年のここで。ちょっと明るくしないで。はい。明るくしないで。昼です、全然。ダメです。まだ10時51分です。やだー、危険。これって上にロープウェイあるんですか？ロープウェイじゃないよ。あ、間違えた。あ、じゃあ違うわ。向こうなんだ。あ、でもここはロープで行くか車で行くか。車で行くとすっごいしんどいんでしたっけ。ないよ。あ、そうなの。何人乗って？4人っす。あ、ほんとっすか。あー、そうか。じゃあこっちから行ってみましょう。うん、分かった。どっか行くにもこっちの方が近いし。あ、そうなんすね。ありがとうございます。ありがとうございます。ほんま？ほんま？ほんま？喫煙所で言ってたのは、車で行って降りてから登山っていうのはめっちゃしんどいから、ロープウェイでてっぺんまで行ってもうた方がいいよって言ってて、こっちのおっちゃんは全然しんどくないよ。そうだよね。何やるにしてもこっちの方が近いし安いし。あ、いいトンネル。おー、すごい。いいね。アトラクション見てる。飛んだね、本当だね。なんかここ富士サファリパーク。ジャングルっぽい。確かに。あれのせいで、これのせいで富士サファリパーク。おじさんがさ、これ全部一人で開墾したらしいの。はい、手掘りたのよ、これ全部。そうだ。一人でやったの。これ、あの時間、そう、手作りだから。かかった。これね、4ヶ月で作ったの。すごっ。アレクサンダーガーレンやん。すごいでしょ。すごいでしょ。一人で炭鉱掘ってるから。そうだよ。あのおじさん強いから。わーお。人間があれ、切ってったと思うと恐ろしいっすよ。いや、本当だね。入っていきますね。チケットも、はい、地獄覗きっても書いてるわ。はい、行こう行こう。よし、ここからガチ登山らしいかも。もうほんと恐ろしいよね。ガチ登山です。どっから行きますか。ガチ登山感ある人います。撮ってない行かせる。なんだっけ、北口、そう、北口に行こう。北口上島の方から、うん、地獄のぞきの方を回ると、うん、あそこです。北口行こう。まあ、また戻ってくるから。
comfort zone, let's watch all the kids shows, yeah. Show me your weird and your nerdy sides, and I'll show you mine. そのドリル何？プラグです。プラグ？show up